皆さんこんにちは。レックス専任講師の澤井清晴です。2019年合格目標社労士合格講座ガイダンス始めていきます。どうぞよろしくお願いいたします。はい、皆さんこんにちは。レックの講師の澤井と申します。もしかしたら初めてお会いする方もいらっしゃるかと思うので、少しだけ自己紹介の方ですね、させていただきたいと思います。はい、私はですね、平成のですね、12年にですね、社労試験合格しまして、その後ですね、すぐ開業と、それからですね、この、講師ですね、これをね、両輪として今までやってきたということになります。で、初めから私もですね、この社労士の勉強がですね、できたというわけではないんですね。で、もともと私ですね、この読むガイダンスってね、パンフレットにも書いてあるんですけども、営業マンをやっていたもんですから、社会保険のこととかですね、労働保険のことは全くわからないということでですね、まさに暗中模索の中でね、始めたことなんですね。はい。で、どのくらいわからないかと言ってもね、本当にわからなかったですね。で、初めはですね、面白いなとちょっと興味を持ったんですけれども、なかなかうまくね、取っかかりを作ることができなかったんですけれども、ただね、やってるうちに興味がどんどん湧いてきて、意外とこうね、できるもんだなというふうに思いました。はい。そしてですね、平成の12年、試験に合格しまして、その後すぐですね、講師と、社労士を始めたんですけれども、すぐにですね、全部がうまくいくというわけではないんですよ。講師のところもですね、実はですね、2回ちょっと失業しましてですね、うまくいきかけてなと思うと、いきなりですね、足元ですね、ソーンとこうですね、おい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 みたいなね、感じで救われたりとかですね。で、そこでようやくまたね、講師になれたと思ったら、いきなりですね、またそこでですね、私の通ってた、教室がヨガの、ホットヨガの教室で、ホットヨガですかと、先生ホットヨガできますかと、ちょっとホットヨガはちょっとやったことないので、でいうことでね、そこでもまた失業しちゃって、で今レックのところに、なんとかやっているということなんですよ。から開業の方もね、頑張ってました。最初はね、何やっていいか分かんないと。ただね、私には一応合格したというですね、肩書きだけはあったね。が登録したのは社労士だっていう肩書きはあった。で、面白いですね、肩書きがあるとこうも違うのかと、これびっくりですよ皆さんね、こうも違うのかと。はい。なんと全く経験のない私に、社長さんがですね、あ、社労士さんですかと、じゃあこれお願いしますよとかね、はい、そういうことが来るんだ、現実問題として。びっくりしましたね。だからもうそのね、給与検査とかお願いしますよと、お願いしますね、そこから一生懸命勉強してやったみたいなね、そんな形なんですね。はい。ですからね、皆さんね、まずね、ちょっとどうしようかなと考えてる人いいですか。ちょっとどうしようか考えてる人、一人の人はこういう人です。ちょっと面倒くさそうだし、やめようかな。はい、やめようかな。それから、ちょっと、難しそうだけれども、自分でチャレンジしてみようかな。二通りの人ですね。まずちょっと面倒くさそうだし、疲れるし、やめようかな。はい、そこにちょっといてください。ね、そこにいてください。はい、その方の5年後、どうしようかな。今の仕事に満足しないし、またやめようかな。はい、ずっとそこにして10年後その人、はい、自分自身もキャリア積んできたつもりが、もう10年も同じ仕事をしてて、私って何の専門なんだろうか。はい、もう一人の人ですね。はい、ちょっと大変かもしれないけど、ちょっとチャレンジしてみようか。ダメかもしれない、でもチャレンジするだけやってみよう。はい、やってみればいいんですよ。その人5年後、もしかしたらね、ようやく資格取れたと。5年後、分かんないですよ。1年で取っちゃってね、もう5年後開業してるかもしれない。5年後資格取ってね、社労士になったと。10年後、はい、なんともう自分で事務所持って立派に開業してやってると。はい、バリバリやってると。はい、これが違うですよ。要は迷ったら辞める人と、迷ったら進む人で、10年後にはもうこんなに違っちゃうということなんですよ。この事実を皆さんはどう考えますか、ね、そんなこと言ったって、ね、大変なんでしょうって、はい、若干大変なところもありますけど、でもね、今そのままとどまっても実際大変ですよ。むしろとどまっている方が将来大変なのかもしれません。はい、10年後、
あなたの仕事はありますか。これ AI に聞いてみないと分かんないですね。はい、でも社労士資格はこれはですね、しばらくは絶好調です。なぜなら厚生労働省の働き方改革、そして今労働時間の問題、そして社労士のような人と人のマンツーマンで、はい、感情とかそれとかね、まあ、そういった人と人との間で斡旋をしていったりする仕事というのは AI にできない仕事ですということなので、ぜひですね興味を持った方、まあ、今から私のね話を聞いてください。はい、そこでですね、まあ、今からね勉強される方なんですけども、はい、まあ、ちょっとここに書いてあるんですけどね、今レックの用意している、はい、いきなりですねなんかこう、なんかデジタルチックなとこから来て、いきなりですねなんかこうちょっとあのね手作り感満載で恐縮なんですけども、はい、でねこれはですねこの平成30年のですね、はい、あのまあ冬頃からもう始めたいとねいう方、インプット2回転コースというのがあります。これインプット2回転コースというのは何かというとですね、このインプット2回転コースというのは要はですね、はい、この2019年目標なんですけど、今も2018年目標の人が勉強してます。だからその人の、はい、まあ、映像とかを全部もう見られますよと、今やってる映像を見られますよ。でそれを一貫もうねちょっと見ちゃって、そしてもう1年それを見た上で、はい、この2019年の講座に入ってきてもらうということで、まあ、つまり2年ということですね。でこれはこれをインプット2回転コースというのがあります。これ一つおすすめのコースです。はい、それから、まあ、しっかり基礎プラス合格コース、はい、そしてね、まあ、とりあえずね2019年目標なので、ここから基礎固めからいきたいという方ですね、ぜひこのしっかり基礎、これおすすめです。しっかり基礎合格コース目、超おすすめです。はい、これですねお願いしたいと思います。これはどういうものかというとですね、はい、このですね、はい、2019年合格目標ということになりますので、本格的な勉強が入るのが、はい、これがですね、まあ、夏頃からと、それからまあ9月とかですね、まあ、そういうことですね、なるんですけれども、その手前でですねちょっと基礎をしっかり固めていこうじゃないかということで、はい、まあ、しっかり基礎編というのをやっていただきます。このしっかり基礎編というのは主要科目についての基礎を、まあ、基礎だけをですね、抽出して、まあ、やるということですね。これ何度出ても大丈夫なようになって、早く入った人が得です。それからもう一つ合格コースですね、はい、まあ、この合格コースというのは何かというとですね、はい、これはですね平成30年の9月以降から勉強を始めて、まあ、31年、すなわち2019年の合格につなげたいということで、まあ、だいぶ短いですね、しっかり基礎がないコースです。で社会人の方で、まあ、若干素養がある方なんていうのはですね、この合格コースに入ってきていただければと思います。で今のところやっぱりおすすめはこのしっかり基礎プラス合格コースです。よろしいですか。しっかり基礎足す合格コースと迷わずにね、ちょっとお電話とかしていただくといいと思います。はい、じゃあね中身の方のちょっとね話に入る前に、まあ、ちょっとこのパンフレットがここにありますので、はい、このパンフレットねご紹介をしていきたいと思います。はい、見ていただきますとですね、まあ、全国のねレックの先生が、まあ、上に乗っかっているということなんですけども、はい、コンセプト、これは、まあ、以前からね私どもが、はい、まあね、しっかり学べると、楽しく学べる法律のレックということですね。はい、しっかり学んでほしいので、まあ、レックはもともとですねこれはですね法律の専門学校ということでですね、はい、まあね、まあ随分古いわけなんですけども、はい、これがですね、まあ、ちょっとね一番後ろに載ってるんですけども、はい、まあ、1900ですね、これですねだいぶ古いでしょ、1979年です。まあ、昭和5年、54年ということで、まあ、かなりですねこれ38年前からですね、はい、38年前から、はい、すでに、まあ、法律のですね、はい、まあ、放送を輩出する学校としてスタートしていると、まあ、まあ法律の老舗中の老舗なんだということになるわけですね。はい、で、まあ法律の、学校ですね、まあ、要はあの司法試験を中心に発展して、その後いろいろなですね、まあ、資格を、ね、勉強する人たちをサポートしてきたということになります。はい、そしてですね、まあ、このしっかり学べるというねどういうことですかと、はい、私たちはもともと司法試験の学校でございますから、
言ってみればこの法律に対してはこだわりがあるんですよ。はい、だからしっかり学んでほしいと。はい、まあ、法律の精神ですね、リーガルマインド、まさにですね、はい、それをしっかり学ぶ、それから楽しく学べると。はい、でね、要はですね、まあ特に通信の方は分かるかと思うんですけども、もうね、最初はいいんですよ。でだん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 ですね、まあ、ですごい大事なことなのかもしれないんですけど、飽きてきたりするわけですね。うん、それは人間ですからね、仕方ないわけで。でもやっぱり楽しく学びたい。それから、まあ、通学っていうのはもちろんね、来ていただければ仲間もいるし、まあ、ワイワイやりながらですね、それから先生とのね、語らいもあるし、楽しく勉強できるんだけども、通信の方はですね、結構大変なことありませんかね。はい、まあ、そんなところでもですね、なるべく楽しく学んでいただきたいという工夫をですね、凝らしております。はい、そして法律のレクということで、で、まあ、このパンフレットね、ぜひ請求していただきたいんですけども、まあ、こういったところですね、まあ、合格者パーティーがあって、まあ、みんななんか盛り上がってますよね。はい、そしてですね、まあ、ちょっともうこのパンフレットの中で、今日はですね、まずこの社会保険労務士とはということで、少しですね、まあ、お伝えしていきたいなと思うわけですね。はい、で、まあ、社会保険労務士とはと。はい、まず、まあ、どんなもんかということでですね、まあね、入っていきたいんですけども、社会保険労務士はじゃあどんな仕事をして、まあ、どんなふうに、まあね、日常生活を送って、そして、まあ、どんなふうに生活してお金を稼いでるのかということですね。これが大事なんだと、はい、いうことですね。で、まあね、俗に言う1号業務開業とかね、2号業務とかあるんですけども、ちょっとこの登録のところを見てほしいんですね。これがですね、他の事業とはちょっと異なる点ということになるわけですね。はい、そうしますとですね、開業とね、それから、法人社員、それから、はい、まあ、勤務者労使、その他ということですね。はい、ということで、要は開業っていうのは自営業、私もそうですけども、はい、私はですね、まあ、自分で、やってますという開業ですね。ですから、まあ、これも一つの、まあ、やり方、スタイルですね、まあ、長年のやり方ですよね、もう往年の王道のスタイル。それから法人、これはですね、社労士法人です。何々社会保険労務士法人です。だから勤務者労使ですね。勤務者労使というのはね、例えばちょっとしたグループ企業なんかで勤務者労使、はい、登録すると社会保険労務士として、その例えばグループ企業の中で、はい、手続きをやって行政との橋渡しをするような仕事をします。まあ、勤務者労使ということですね。はい、ということで、まあ、形態的に面白いでしょう、ね、ということで開業だけではないと。で、社労士法人は今社員もいっぱいいますので、こういった社員になるもいいし、自分で立ち上げてももちろんいいんだよ。それから、まあ、勤務者労使ですね。こういったのはあまり他ではないですよね。これも企業に直結してるのでね、社会保険労務士の仕事はね。まあ、その他登録と、例えば執筆活動とかね、肩書きだけ使って何かやりたい方、これもその他と。登録料も安いのでね、その他登録というのはいいと思います。はい、ということで、まあ、こういったものがあるんだということですね。それから、まあ、社会保険労務士の業務というところなんですけどね、はい、そうしますとですね、まあ、よくね、1号業務、2号業務、独占業務というのがあるんですけども、はい、これはね、書類の届け出とか、まあ、そういったことですね。まあ、よくあるのが入社退社の手続きですね。これはもうね、うちもね、しょっちゅうやってます。はい、まあ、例えば入社するとその人をまず社会保険の適用なのか、雇用保険の適用になるんですか。さあ、どうでしょう皆さんね。はい、パートさんが入ってきました。はい、パートさん、お時間どのくらい働くんですか、週どのくらいですかって聞いて、例えばうちの会社週40時間なんですけれども、私は32時間ですとか36時間です。お、ちょっと待てよ、40時間に対して32とか36、さてこの人パートさんを社会保険に入れるのか、厚生年金と健康保険、じゃあ雇用保険はどうなるんですか。はい、通常こうなんですね。500人以下の事業所であれば週40時間に対して30時間以上であれば社会保険に加入義務が発生します。そして雇用保険は20時間以上働くことによって発生します。よって、はい、今のパートさん32時間とか36時間というパートさんは、はい、社会保険も雇用保険もそれぞれ手続きをしなければなりませんということになるわけですね。はい、そういった場合にじゃあどうするんですか。はい、社会保険では資格取得届を5日以内に出します。
そしてこの資格取得届に出すときに、すいませんが扶養親族の方とかいらっしゃいませんか、私今ちょっと子供を扶養に入れたいのよなんていうパートさんでもね、まあ、正社員の方も一緒です。その場合は扶養の届けでも一緒に出さなければなりませんよね。さらに、はい、雇用保険でも資格取得届を出すといったような、まあ、こういった仕事ですよね。あと退社の時も同じですよね。はい、ということで、それから、まあ、最近ではですね、まあいわゆる産後業務と、この産後業務というのは何かというとコンサルティングですね。労務管理に関するコンサルティングとか就業規則の相談、まあ、指導ですね。あとは、まあ、給与規定を作ったりとか評価制度の、まあ、政策をしたりとか、はい、私なんかもですね、評価者研修とかですね、管理職研修とか、まあ、そういったものをやってるわけなんですけども、はい、こういったまあ産後業務もできますよということですね。はい、例えば給与計算なんていうので、これも税理士さんもやってますし、社労士さん、まあ、どちらもやっていいということになってますので、まあ、こういったところの業務ですね。はい、それ以外にも最近では特定社会保険労務士というのがあります。はい、特定社会保険労務士、これは、はい、行政機関がやっている労働紛争に対する斡旋というのがありますね。これは労働局でやってるんですけども、あとは調停、この、まあ、個別の代理人になる、はい、これ使用者側の代理人になることもできるし、もしかして労働者側の代理人になることもできますから、それはその時々に応じて、まあ、どちらの代理人になるかと、はい、いうことですね。はい、ということで、まあ、こういった仕事があるんだということになります。はい、ですから皆さんはですね、はい、今後社会保険労務士の話題っていうのはまた出てきます。いろんな新聞とかですね、働き方改革なんていうのが、ね、ありますけれども、まあ、働き方改革やれと会社に言われてね、社長働き方そうだよな、やっぱ働き方改革だよな、そうだよ社長、働き方改革ってそれ何ですかと、ね、社労士さん呼んで、社労士さん呼んでと、すぐに電話してくださいみたいな、ね、感じで、はい、ということで、まあ、結構こういう相談が今多いんだということなんですよね。はい、そして次です。今度はじゃあね、勉強はどんな風にやるんですかということなんですけども、はい、このパンフレットね、書いてあるんですけども、まあ、試験の日程というところからね見ていきたいと思うんですけども、試験の日程に関しましては、はい、でまずね、試験は8月の第4日曜日になりますね。8月の第4日曜日になります。8月の第4日曜日ですね。はい、ということで、まあ、午前中が、はい、これが選択式、午後が択一式ということで、たった1日ですね、1日で終わりますので、はい、ということで、まあ、大体8月の第4という形になります。はい、そしてね、どんな勉強をするのかということでちょっと見ていきますと、はい、まあ、こんな感じで書いてありますよね。はい、まあ、労働基準法、労働安全衛生法、労災保険、ね、それから徴収法、雇用保険、労務管理、その他一般常識、社会保険の一般常識、健康保険、厚生年金、国民年金、はい、ということで、そうしますとですね、まあ、見ていただきますと、午前中の穴埋め問題選択式が、はい、40点満点、そして、はい、今度は午後の択一式試験、正誤問題ですね、これが70点満点ということで、はい、でじゃあ、まあどのくらいのですね、はい、まあ、配点でどのくらいの点が取れれば合格だったのかということなんですけれども、はい、第49回平成29年で見ますと、選択式が、はい、40点中24点、まあ、大体ね、総得点としてはこんな感じです。択一式が、はい、70問中45と、ということは 65% ぐらいですね。はい、これは24点ですが、6割ぴったしですね。40点満点中24点ですから、はい、大体こんなもんです。満点はいりません、社労士試験ですね、満点はいらないというところになります。はい、ということで、まあ、皆さんね、社労士試験にちょっと興味を持っていただいたら、はい、ネットとかでね調べていただければいいと思います。それではですね、じゃあ今度ね、合格するためにじゃあどうやって勉強していくのかということについて、まあ、お伝えしたいと思うんですけれども、この私実はですね、恥ずかしながら、全然恥ずかしくはないんですけど、実はですね、独学で最長やったんですよ。でね、独学でやって、まあ、ちょっと、いくら払ったかな、3万円から5万円の間だと思います。で払ったっきりです。
あんたちょっと払ったっきりで、それってもったいなくないですか。どうもすいません、もったいなかったです。で、なんでそんなになっちゃったかというとですね、はい、それはですね、やっぱりですね、独学で、あの通信的なものでね、あの、まあ、労働法全書とそのね、まあいろいろ買い揃えたんですよ。問題集とかね、独学と通信のね、通信って昔の通信で映像がなかったのでね、はい、まあ赤ペン先生みたいのでやったんですね、実はね。はい、でなんか分かんなくてつまんなくなっちゃって、分かんないと面白くないよね。でやめちゃったということで、その時思った、これはちょっと独学はやめた方がいいなと若干思うし、なんでかっていうと、あのちょっと面白くないっていうか、つまらないというかですね、そう思っちゃってね、モチベーションが上がんないんですね。はい、で、まあ、その時にですね、よく、まあ、あの独学でやる方は独学でやればいいと思います。それはそれで一つのスタイルですのでね、はい、それが好きだ、面白いっていうんだったらそれでやってもいいです。はい、でもう一つの考え方、早めに合格して次のステップ行きたいと、はい、いう方ですね。そういう方はぜひあのこの講座を取った方がいいと思いました。はい、迷わずあの来てくださいとね、私も言いたいところなんですけれども、はい、ということで、まあ、その後私もですね、まあ、ライブ講座に通いまして、行ったところですね、全く違う展開ですね。はい、やっぱりあのやっぱりライブ講座はいいなと思いましたね。はい、でね、何が一番いいかというと、出るところを教えてくれるっていうか、絞ってくれるっていう、それに対してですね、もう一個、出ないところを教えてくれたのがものすごいメリット大きかったです。はい、そんな法則あったのとかね、ここもう出ないの、改正がかかっちゃったから出ないの、なんで俺ここを勉強してたのみたいな、まあ、そんな話になった時にですね、はい、やっぱりですね、情報って大事なんだなと、はい、いうふうに思ったわけですね。で、これが今社労士試験の、まあ、合格者数ということなんですけれども、はい、でね、今ちょうどですね、この上昇局面にあります。なんと V 字回復、まさに V 字回復でしょ。はい、ということで現在、まあ、この人数がこのどんどんね増えていると、この局面にあって、まあ、次の試験という形になってきますので、まあ、ちょうどね今試験狙うにはいい時期なのではないかということになっております。はい、それではですね、まあ、しっかり基礎編でどんなもんなんですかということなんですけどね、ちょっとねお伝えしますよ。はい、まずね、このしっかり基礎編というのは、はい、この24回プラかけるアルファということなんですけどね、要はですよ、この主要科目であります、はい、この、まあ、労働基準法とかね、いろいろありますよね。はい、これをぐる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 回してるの分かりますか。はい、ぐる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 回してるの分かりますよね。エグザイル的に言えばこういうふうに回ってる感じですよね。はい、こういうふうに回ってるわけですね。はい、ということでね、要はこの見ていただきたいのが、労働基準法4回、労災保険4回、雇用保険が4回、健康保険が4回、そして国民年金が4回、厚生年金が4回と、はい、これをずっといろんな学校でやってますし、もちろんウェブでも、はい、まあ、パソコン上に出てきますし、 DVD でもありますと。はい、早く入れば早く入るだけ、いろんな学校に回ってもいいし、何回受けても構わないんですよ。はい、ということで、このですね、しっかり基礎編をぜひ受けていただくといいのではないかなと思うわけですね。はい、じゃあこれが終わりましたと、はい、早く入ってきた方が絶対得だということですね。はい、そうしますと今度は9月からです。9月からはいよいよ本格的な勉強です。で、もしですね、ちょっとしっかり基礎編をやる時間がなくて、もう9月から入りたいって方は9月から入っていただいて全然大丈夫です。はい、ということで、なるべくしっかり基礎をやってください。そして次に9月から本論編57回が入ります。どんな形でやるのかというと、はい、ここでは初学者の方で、はい、初めて勉強する方のための講座になります。よろしいですか。だから労働基準法が、まあ、6回ですね。それから、まあ、労働安全衛生法が2回、そして確認テストを1回やりますと、はい、こういう形ですね。そして、ね、さらに、今度はですね、まあ、ニュート単元ごとに講義内で、まあ、
ね、ポイントチェックも行いますということですね。はい、労災保険、雇用保険ですね、労働保険徴収法、一般常識と、はい、それから下に行って社会保険科目、憲法、国民年金、厚生年金、社会保険の一般常識と、はい、これがパンフレットの10ページになりますね。パンフレットの10ページですということで、ここをですね全部でやっていただくという形になります。こうすると無理なく、ちょっとずつステップアップ方式になるということで、これ大事ですね。はい、そして、これが大体ですね一通り終わってもスケジュールの関係で、例えばライブクラスであれば、はい、その後ね2回目の人が、例えば労働基準法とかもう1回聞きたいよっていう人がいれば、聞いても構いません。若干いきますのでね。はい、じゃ あ, 全部終わったとしましょう。そうしますと、はい、5月ぐらいになると法改正というのが、ね、どんどん出てきますので、はい、改正法ですね、それから横断学習、白書対策、答案練習、実践答練ですね、それから模試という形、そして本試験に臨んでいただくと。でさらに強化パックということで、こういったね、はい、強化パックがあるということですね。はい、年金、選択式、判例、これは別売りでオプションです。ですから、こういったものをつけていただくことによって、さらに強力なオプションをつけていただくことによってサポートしてもらいと、ね、補強してもらいたいということになります。はい、総じて言えばまず皆さんはですね初めて勉強するのでよくわからないというのがほんとんどの、ね、方の本音だと思います。だったらまずはとにかくしっかり基礎編から入っていただいて、徐々に慣れていただいて、そしてこの本論編に入っていただくと、この流れを作っていただいちゃうのが一番いいのではないかというふうに思うわけですね。はい、ということでね、あとは、読むガイダンスねありますけれども、全国のレックのね先生の紹介が14ページから、ずっと出ておりますのでね、こういったところを参考にしていただければと思います。はい、それからですねちょっと大事なポイントだけねかいつまんでお話したいと思うんですけども、はい、テキストは、はい、どんなものを使うんですかということなんですけれども、はい、テキストに関しましてはですね、レックが一番、メインとしているパーフェクトテキストというね、メインテキストになるんですけども、プラス、はい、確認テストというのが今ね見てるかと思うんですけども、これが全9回ですね。これが講義の後に入ります。はい、それからね大事なこの一問一答過去問ブック10冊、はい、これ過去問です。で私もそうですけど、皆さんもね早く過去問やりたいという方いらっしゃいますよね。はい、ということなので過去問に関してですね、もう最初から配りますので、この一問一答過去問ブックでやっていただきたいと。今ね、ちょっとパソコン上にですね、はい、入ってるものを写しましたけども、こういう形です。で、デジタル収録になりますので、こんな感じでですね、ウェブの方は写っていくんですけども、例えばですよ、これ、労災保険の、過去問ブックということでですね、どんな感じになってるかですね、ちょっと見ていきたいと思いますけどね。はい、例えばこれね、平成の28年の問題がありますので、ちょっと見ていきたいと思います。はい、そうしますと平成のこの28年、はい、ね、ここね39番ですね、これ見ていきますよ。そうしますと、はい、炭鉱で採掘で、はい、仕事に従事している労働者が作業中泥に混じっているのを見つけて拾った不発雷管、これも不発弾ですよ、ね、不発弾を休憩時間中に針でつついて遊んでいると。危ねえなそいつ、遊んでるうちになんと、おい言ったことじゃない、言ったことじゃないよ、爆発したいと、ね、手の指を負傷した場合業務上の負傷と認められるかっていう問題が出てるんですよ。どうでしょうか。不発弾だよ、あなんだこれ不発弾だよ、へいへい遊んでた、危ねえよお前やめろ、プワーンと爆発した、おう痛えみたいになってる、これって労災扱いですかと。どうでしょうか。そもそも不発弾見つけたら、ね、自衛隊さんとか呼んでほしいですよね、処理班とか、ね、それをですね指で針金でつついて遊ぶっていうのはこれどう考えても変だよね。これは答えを見てみましょうか。はい、39番、はい、ね、ここ負傷とは業務外とされる、ね、業務外とされると、はい、なるほどとなるわけですね。はい、例えばねこういう問題が全部こう左右対比で出てきます。もう一個見てみましょうか。40番、
これ平成25年の 7B の問題ですね。出張の機会を利用して出張期間内において出張先に赴く前後に自宅に立ち寄る行為、自宅から次の目的地に赴く行為を含むについては、はい、当該立ち寄る行為が出張経路を著しく逸脱したと認められる限り、原則として通常の出張の場合と同様業務として、はい、逸脱していないと認められる限りは、ごめんなさい、逸脱していない場合は、はい、これ難しいんですよ。業務として取り扱われるか、出張っていうのは出張中全部業務ですからね、出張中業務ですね。出張の途中でちょっとワイシャツの替えがないから、あ、ちょっとこれ経路なので家に寄ってワイシャツ取ろうと、ありますよね、ビジネスマンの皆さん、よくあることだ。この場合、そう言ってちょっと出張経路を逸脱して、はい、まあ、いた場合どうなるのか、はい、これね、40番見てください。40番ですよ。はい、本市の通り、出張中は特別の事情がない限り、出張課税全般が事業主の支配下によってあると言っておく、その課税全般、はい、これが、まあ、業務行為と見られると、構わないんだよねと、はい、こんなふうに左右対称になっていて、これがまあ一冊の本になっているわけですね。はい、ということで、まあ、これがですね、過去問の、はい、まあ、一問一答式過去問文を使います。はい、ということなので、これはですね、なかなかいいもんですよ。ということで、このね、はい、この一問一答式過去問ブックが出てきますということですね。まあ、10年分です、過去ね。はい、過去10年分の問題をやってください。はい、では次ですよ、今度は。はい、法改正横断とか、はい、ね、法改正攻略とか横断ですね。これはまあそんなもんかとして見ておいてください。はい、白書ですね。それから、答案練習ですね。これは科目ごとに全部、7回ですね。これは本試験の予備練習みたいな、ね、ものです、はい、あとは公開模試ですね。模試も3回ついておりますのでね、わざわざ別に申し込む必要ありません、はい、あとはリニューアルしたこの、はい、オプションの判例通達、まあ、年金横断、そして選択式攻略ですね、はい、それからですね、まあ、それ以外に入門編入ってからね、しっかり基礎編とかやってくれた方には、まあ、入門講座とかね、こういったものがついています。そしてですね、このしっかり基礎、まあ、合格コースですね、はい、これ全部についてるんですけど、この一般常識対策、これですね、すごい大事です。で、まあ、近年一般常識が一番厳しいと言われてるんですけども、まあ、この対策はですね、独自で練っておいて、でこれはですね、もう全員が見れるようになりますので、はい、ということで、まあ、教材が配布され、ウェブ等で講義が行われるということになります。はい、それからもう、パソコンとかね、まあ、このスマホでちょっと過去問とかやりたいということで、まあ、ポチ問というものですね。それはスマホでポチ問で、暗記問っていうのは暗記もじゃないです。暗記問っていうのはですね、これは、まあ、語呂合わせを使って、まあ、暗記だけ一気にやりたいと。ただ暗記問とはですね、法改正が終わった後でぼちぼち出てくる内容なので、はい、だから、まあ、こういったところはですね、まあ、ポチ問はすぐ出ると思います。暗記問というのはですね、少し時間を置いた後に出てくると思ってください。それからレジュメですね。これが猫レジってやつですね。はい、猫レジはですね、非常に優れてますよ。例えばね、ちょっとここでね、猫レジ移しますとね、これがまあ例えば労災保険のレジュメなんですけども、はい、まあ、こんな風にね、ちょっとなっておりましてね、例えば、はい、この、まあ労災保険ではですね、はい、業務災害と通勤災害があります。そして、はい、業務上と通勤に分かれていて、業務上の負傷と疾病に分かれています。じゃあ業務上の負傷って何ですか。はい、業務に伴う危険が現実化して生じた災害のことで、作業中に発生した災害は大部分が業務災害となる。はい、じゃあ業務上の疾病って病気だよね。これってどんなもんなんですか。はい、業務が他の競合する原因と比較して相対的な有力な原因と認められ、この場合の疾病、そしてこれはなんと労働基準法の施行規則別表 1-2 に該当するものは業務上の疾病とされる。これ大事だね。はい、そして例えばじゃあ通勤ってどういうことなんですか。通勤災害の通勤もなんとね、考え方としては負傷と疾病に分かれるんですよ。通勤の負傷って何ですか。は
通勤の不詳というのは、通勤途中で通常考えられる危険が具体化したことによる、まあ、災害と、はい、ということでね、まあ、これあります。例えば今ね、スマホとか見ながらね、こう結構歩かれてる方多いかと思うんです。気をつけてくださいね。よいしょ、ゲームをやりながらね、こんなやってるでね、いきなり後ろからどつかれてバーンとしてね、歯とか折るということもありますので、ね、これ気をつけてくださいね。はい、それから一般に通勤途中において発生した災害は、はい、不詳はこれは通勤災害となると、はい、それからね、じゃあ今度ね、これどう、通勤による病気ってどういうことですか。通勤病ってあるんですか。そんなのないですよね。これどういうことですか。はい、これはですね、こういうことなんですよ。労働者災害保障保険法施行規則において通勤による、はい、まず一つ、不詳に起因する疾病、どういうことですか。怪我とかしちゃって、そこからなんかばい菌とかが入って病気に至ったケース。なるほど、言われてみればあるかもしれないですよね。もう一つ、はい、通勤に起因することが明らかな業務上の疾病。例えばここですよ、はい、通勤途上で有害物質による急性中毒となった場合が挙げられる。例えばこんなのご存知じゃない、地下鉄サリン事件。はい、私も地下鉄乗ってて、あの日は本当にねびっくりしましたけれども、はい、でね、その時に、はい、中毒になった方たちが日本にね、東京に数多く出てね、本当に大変だったんですけども、実はあれは通勤災害ということで、まあ、業務上の疾病ですね、中毒ということになるわけですね。はい、まあ、こんなことが、まあ、レジュメにまとまっているので勉強しやすくなっていると。はい、これが、まあ、猫の手も借りたい人の猫レジュメという形になるわけですね。はい、ということで、では今度はフォローについて見てみましょう。7大フォローですね。はい、まず1つ目のフォローです。レックの社労士通学コースは、はい、講義動画、ウェブ、音声ダウンロードまたは DVD が、はい、標準装備ということですね。だから出席できなくても大丈夫ですよ。はい、では今度はレックの社労士コースは通学も通信も乗り入れ自由。はい、これどういうことかってね、いろんなところで通学講義やってますので、はい、もうこれね、好きな校舎に何回行っても別に連絡もいらないし、同じコースであればどこに行ってもいいですよと。例えば東京でね、講義を受けてる方、ああもうちょっと出張でさ、次の土日さ出られない、はい、梅田に行ってください、そしたら梅田で出られますよと。はい、それはね、だからもうね、あの日本全国乗り入れ自由と行かないと思いますけどね、東京でも大阪でも乗り入れ自由になります。はい、それかな、今度は、はい、このウェブの場合ですね、はい、で DV の D の場合は、まあ、ちょっとね、あの工藤先生と私が沢井がですね、あのこの、ね、収録講師になっているのでね、収録講師になってますので、ちょっとね、関西弁のね、歯切れのいい講義をね、聞きたい方は工藤先生の、この理論派のね、工藤先生ですね。そしてね、あのこの私ですね、これも一応ね、私の講義とどっちかね、選んでいただく DVD。 ところがウェブの場合はなんと両方聞けるんですよ。あのすいません、通信なんですけれども、乗り入れってできるんですか。できますがな。これ画期的でしょ。通信でも両方見てもいいんですか。はい、いいんです。ダブル視聴大歓迎です。じゃあこういうのはいいんですか。はい、普段私ね、私通学コースなので、いろんな先生の回りつつで、あの行けないときはそれね、あの復習とか予習は通信でやっているので、通信の方でもこう乗り入れしていいんですか。はい、いいですよ。好きなだけ見てください。好きなだけ通ってください。はい、ということなんですよね。そしてさらに隙間時間はこういった、まあ、ポチモンですね。はい、お試しポチモンここにありますので、ね、やってみていただいてもいいかと思いますね。はい、これが3つ目。それから4つ目、はい、一般常識対策と、まあ、労働判例徹底解説ですね、まあ、黙っちゃいられないシリーズというね、まあ、私たちも講師の方でね、黙っちゃいられないと、ね、うちの可愛い生徒さんをね、こんな問題で落とすんじゃねえと、黙っちゃいられないと言ったところから発想したこの対策がついてますのでね、これ皆さんついてます。はい、それから今度5番ですね。はい、これはですね、大事ですね。はい、一般常識の、はい、メルマガ、一般常識メールやパンメールですね。はい、ということで、これ毎週ですね、一般常識対策のメールが、まあ、時事問題などがメールできますので、それをチェックしておいてくださいね。
はい、そして今度はですね、はい、通信クラスの場合の質問、通学はですね先生にね聞けばね、その場で聞けばいいだけですので、いいですので、通信の場合ですね、ちょっと質問しづらいような場合は、はい、この教えてチューター制度というのがありまして、まあ、オンラインで、はい、できるということになります。でちょっと実は生の電話で聞きたいんですけれども、と、はい、大丈夫ですよ。生の場合は、はい、これテレフォンチューターというね制度がありまして、このですね、はい、この、日本のですねベテランの社労士さんでですね、生き字引と言われている滝大先生がですね、はい、ここでテレフォンチューターとして控えてますので、もう滝先生にどんどん電話しちゃってくださいね。優しく答えてねいただけますのでね、はい、という形ですね。これが7大フォローということになるわけです。はい、ということでですね、まずは皆さんですね、はい、もし何かわからない点があったら、このですねパンフレットをまず請求していただきたいと思うんですね。はい、でこれはレクのコールセンターがありますので、電話番号が 0570-064-464 0570-064-464、はい、こちらにお電話いただいて、はい、そしてこのレックの社労士講座の合格講座のパンフレットを欲しいんですけれども、というふうにお問い合わせの方をよろしくお願いします。それから、はい、全国に各本校がありますので、各本校の受付の方に行っていただいて、まあ、この新しいパンフレット欲しいんですけどとかね、ちょっと説明聞きたいんですけれどもと言っていただければ説明しますのでね、はい、ちょっとまだ検討中で、やるとはね決めてないので、説明だけ聞きたいんです、はい、もう大歓迎ですね。説明だけで、ね、いいですので、まあ、聞きに来ていただければなというふうに思います。はい、ということで、そして最後にですね、私から、はい、勉強のせっかくここまで聞いてくれた皆さんに対して、ね、敬意を表しまして、勉強のコツお伝えします。社会人の学習のコツはこれだということなんですけれども、はい、まずね、社会人の学習というのはこの法則でできているということですね。 Q×T×M と、これ私がですね QTM とですね、 QT ハニーじゃありませんよ、 QTM ですからね。はい、これ何ですかというとですね、 Q というのは、さあ皆さん何でしょう、当ててみなさいね、何でしょうか、当ててください。クオリティ、質ですね。じゃあこの T っていうのは何でしょうか、これは時間、 Time is money、 時間で、 M って何でしょうか、はい、M というのは、はい、これはモモンガです。あ、違いますね、モモンガじゃないですね、モチベーションですね、すいません間違えました、モチベーションですね、はい、Q、 クオリティ×時間×モチベーション、これが学習の成果になりますよと、はい、でね、ここでちょっとね着目していただきたいんですけども、社会人の方はですね、この時間を上げるというのがなかなか難しいわけですよ、ね、社会人の方というのは時間をどんどん自分なりに取っていくのっていうのが難しいんですね。はい、そうですよね、まあ、そんなに時間ないんだよと、ね、俺はちょっと忙しいビジネスマンなんだからさ、ちょっと手っ取り早くやりたいんだ、はい、そんな方にはこのやり方です、ね、だから時間は無理やり上げなくていい、はい、この学習の質を上げてください。学習の質って何ですか？例えばテキスト、それからレッスンですね、講義ですね、講義ですね、テキストとか講義ですね、はい、それから、はい、問題集ですね、問題集ですね、問題集ですね、はい、テキストとか講義とか問題集、はい、この質をとにかくアップと上げていくところですね。それから、はい、時間はそのままでいいので、モチベーションですね、もうこれやる気、集中力ですね、はい、これを上げていくということですね。これが非常に大事なんだということですね。だから例えばですよ、10個の項目を、まあ、10個やって、ね、やる気が、ね、0.8 ぐらいだと、はい、これは80ポイントという形になってきますよね。ところが10個の項目を10時間やって、やる気が 120%、 120ポイントその差は、はい、これが40ポイントつくと、はい、だいたいこのくらいはついてきます。つまりこのクオリティと、それからこのモチベーションの中で、はい、クオリティというのは
スクールですね、まあ、学校の方で担保してくれます。ある程度私たちも最高のものを皆さんにご提供しますから、これは学校で担保できます。はい、時間ですね、これはなんとか最低時間捻出してください。ただし問題はここです。このモチベーションですね、モチベーション、このモチベーションをなんとか高める方法ってないんですか？ありますよ。これは、はい、ね、一つは通学クラスであれば仲間がいる、一人じゃない、通信も同じです。そして通信であれば私この講義の中でね、一生懸命言います。あ、先生も一生懸命言ってくれてんだなと見ることによって、そしてモチベーションがアップします。はい、そして何よりですね、この合格講座でいろんな方がね、もう合格しているという事実です。はい、ということはこの講座で合格しているんだってことで可能性がすごく高いんだと。つまり可能性が高い、可能性が高い、はい、これイコールモチベーションです。つまり可能性があることに対して人間はベストを尽くすことができます。はい、合格できないと思わないでください。合格できると思いましょう。っていうか合格できるんです。合格できるんだからやればいいじゃないですか。やりますよね。はい、これがモチベーションです。よろしいでしょうか。だからこの講座でいろんな、もう、あ、ね、ここに書いてありますよ。いろんな人がですね、もう合格してますよね。こんなね、もういっぱいの人がこう合格していてね、こういう人たちがみんな仲間が合格しているんだと。でね、こうやってまあね、例えばね、こういったね、合格体験記を読んでいただくと、はい、そうするとですね、まあ、この人たちがどういうね、まあ、風に合格してきたかっていうのが分かるわけですよね。はい、ですから、まあ、ぜひですね、はい、こういったことを見ながらですね、モチベーションを高めていってください。はい、ということでね、今日ですね、最後まで聞いてくれた皆さんですね、まず皆さんに一言言いたい、ありがとうございます。心よりお礼を言いたいです。どうもありがとうございます。そしてこの社労士資格ですね、一番いいのはしっかり学んで楽しく学んで、そして合格を勝ち取ることです。はい、レック講師一同、そしてスタッフ一同、社労士課の社員一同、皆様の合格クラスへのご入門、心よりお待ちしております。ではこれでガイダンス終了したいと思います。皆さんお疲れ様でした。お疲れ様、待ってます。絶対来てね。